大事な場面でくしゃみが出そうになることあるよね。授業中、会議中、テスト中、今じゃないってタイミングで来るやつ。そんな時は鼻の下をグッと押してみて。ここにはくしゃみ反射に関わる神経があって、軽く刺激することでくしゃみの信号が一時停止するんだって。指一本でできて割れにくいから、こっそり使えるくしゃみブレーキ。会議にも安心。くしゃみが満中に変な顔になっても大丈夫。鼻の下を押さえてたら何か考えてる風になるから